オーラス、ここ、これ、はい、これですよ。この瞬間、初、泣きますか、泣きませんか。はい、自分35,600点トップ目。2着目、水原さん32,300点。3着目、久津さん25,000点。4着目、内川さん10,600点。泣かない、泣き、鉄泣く、泣く、泣きます。普通泣く、泣く、泣いてから泣く、泣く、お、泣く、はい、確かに泣いてどうするの、ハイパイ。鉄泣き泣かない。泣いても形、そう、泣いても形はめちゃくちゃ悪い。言いほど形悪い。まあ、めちゃくちゃ悪いとは言えないけど、まあ、いい形とはとっても言わないね。ドラヒオ、そう、これ最後の初なのよ。最後の初。これ、ドリブンズで話した結果、園田さんが泣く、村上さんと太郎さんは泣かないらしい。うん、まあ、泣かない派もいるけど、泣く派の方が多いかな。太郎さん泣かないのは結構意外。この初スルーは、まあ、大体上がれないけど、泣いて、どんだけ上がれるかっていうことですよね。あ、村上さんが泣かないのはね、かなりわかる。あんまり泣く、泣いてガッチャガッチャするイメージはない。で、園田さんが泣くのもわかる。これ泣かないならもう普段何泣いてんのって話になるから。で、まあ、大井さんが泣かないのもわかるね。で、堀さんはまあ大体泣いてるね。で、太郎さん泣くイメージだったんだけど。そう、これね、味方がね、いないんですよね。水原さん上がったらライバルだし、久津さん親でラッシュされちゃうし、内川さんだけ味方なんだけど、内川さんはなんと漫画積もらないとね、久津選手をまくらないという、仲間なんだけど、漫画を作りに行く大変な人みたいな。味方がね、僕はね、泣くね。だって、僕はだからその味方がいないから、内川さんは頼れない男ではないんだけど、基本的にオーラス漫画積も条件の人は頼りないんだよね、漫画作らなきゃいけないから。まあ、堀さんは泣くわな、うん、僕も泣くし、まあ、郷さんも絶対泣くだろうね。うん、泣いて、あとは積も任せ。うん、だから僕はもうだからこの、満積も条件の人だけ味方で、あと2人敵っていう状況がかなりきついと思うから、泣くんだけど、まあ、形悪すぎて泣かないのもあるよねっていう感じ。僕は郷さんは泣くけど、朝ピンは分かんないなって感じ、イメージは。オーラスじゃなかったらこれはさすがに誰も泣かないぐらいの気がする。泣いてもう全力で行くイメージ。泣いたらチュンだね、これは。泣いたらチュンだね。第一打チュンもあるけどね、僕は正直。第一打チュンはでも初まだ出るか分かんないし、一旦字でもいいかなっていう気がする。この唯一仲間で内川さんが泣いてほしい気持ちはあるけど、泣いた後はもう守備できないから、チュン切るイメージ。泣いた後の想像は確かに使う。そう。泣いた後はかなりきついけど、なんか泣かないでこれ未来やるみたいなイメージ。もう水原さんに打つ分にはもうしょうがないわけだから。そう、そうしてこれこらえたわけですよ。これ泣かないのも勇気なわけですよ。本当に。うん。泣くも勇気、泣かないも勇気みたいな。2着大きだと考えたら泣かないけど、この状況で2着大きはね、ダメですね。この状況で2着 OK と思うのはね、本当にダメ。それはまずい。このオーラストップ目で2着でもいいよって言ってる人はね、ダメ。本当に考え直すとです、それは。で、これ泣かなかったわけですよ。するとですね、どうなったかというと、まあまあ、こう進めていくと、なんと、この、頼れない男とね、みんなで言っていた内川選手が、赤ウーアン含みのウーアン感、激アツ、もう途端に頼れる男に変身と。もう、正直ね、この、パーソーリアンソーの時点で、はいはい、遠い本一ねってなるわけですよ。基本的に僕の立場から僕が見るとね。ああ、パーソーリアンソーで、ああ、遠い本一やってる。やっぱり頼れなかったかと思って、その後、シャアが出てきて、ん?ちょっと頼れるのかなと思ってたところのこのウーアン感で、ブラボー、ブラボーって。はい、もう、内川さん、あなたに全て託しましたってなるわけですよ。そして、あとはもう、じゃあ、リーチお願いしますよ、先生ってなってると、もう今にもリーチ来そうな采配になって、僕も、こうなった後は泣かないですね、初。うん。例えば、この、内川選手がめっちゃ耐えれるってなった後に、ここで初出てたら泣かない。うん。もう任せましたと。そう、こうなったら、そう、この赤ウアンカンかつ、この采配来てたら、もう、頼んだよと。するとも頼れる男のリーチが来て、
イエーイってなって、あとはもう祈るわけ。こうなった時はね、ハツハツある方が自分を放従しないんでね、全力折りとなって、この時ですね、お二人の手がね、このライバル二人の手がこうなんですね。まず頑張りたい久津選手、激悪、信じられないぐらい悪い。そして水原選手の手、これ一見ちょっといけそうじゃないですか。これちょっと隠しますね。水原さんの立場になって考えてください。これ内川さんにハネマン打つと絶妙にラスなんですよ。内川さんにハネマン打つと絶妙にラスで、これ浮いてる自敗なんちゅう見てください。なんドラチュンドラで赤ウワンかんね。で仮にチュン打ってロンって言われました。リーチチュンドラさん赤でハネマンラス、なん打ってロンって言われました。リーチなんドラさん赤ラス、キッツってなりません、ちょっとこれちょっとどころじゃないぐらい落ちづらいですよね。ラスかハネマンはと。そしてこれさ、久津選手ね、なんで打ったらば当然ラスだし、手が割るってなって、久津選手の立場からして、まあ内川選手がつぼったらまあ大体まくられるだろうなってなるけど、自分放銃してもアウトだし、仮に水原選手が漫画打ってもセーフで、水原選手がハネマン打っても3着なんですよ。だからまあ久津選手からしたら、つぼられなかったら3着ほぼ確だから、これで自分が頑張って押して上がれるのか、上がるもしくはテンパイ取るのか、それとも自分が放銃して着落ちるのか、どっちが嫌かなってなった時に、ちょっときついっすってなったわけですよね。もうこの辺とかね、ちょっときついっすってなって、久津選手はもうかなり折り気味に打つことになったということですね。はい、ということで、この曲は内川選手のウーパーピンはね、頼れる男のリーチは山子だったんですが、結局積もらなくて、なんと丸山選手初仲間の大成功となって、トップとなりましたということですね。